はい、こんにちは、てっちゃんです。ドラクエタクト、本日もやっていきましょう。今日はですね、ピラミッド EX、 ずっと避けていた3話いきましょうか。今まで、そうだ、ワイトキングだね。もうワイトキングは毒で倒しましょう。で、マミーと人食い箱は倒しながら、あとヘルクラッシャーとか呼ばれると思うんで、その辺は足止めしましょうか。お祭り提灯ね、あの子はすごい良かったんで、毒ね、はい、が良かったんで、あ、屋台コストね、はい。で、あとは何系がいいかな。あ、魔法が使えないんで、いっつも忘れちゃうね、魔法忘れちゃうね、魔法が使えないということを忘れちゃうね。ドラゴン、あと一人は誰にしようか。結構ね、ゴッドライダー役に立ってるんで、これでいってみましょうか。まあ一回行ってみましょう。パーティー装備、おすすめ。これ毎回あれだよな。これにしてほしいのにな。よし。毒メラ。バギ系だね。眠らされる関係だよね。よし、じゃあ行ってみましょう。これ、戦いながら攻略法を見出していく感じにしましょうか。さあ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 、ワイトキングがそこ、屋台ゴーストでお休み提灯入れたいね。よし、じゃあこれで一回行ってみましょう。どうなるかな。うん、あ、これ出てんのか。失敗した。そうなんだ、灼熱。あ、そうなんだ。ちょっと待って、出すぎたらまずいな。こっちしとこうか。屋台ゴースト来ない？屋台ゴースト、お休み提灯。お休み提灯を誰に入れる？こっち側に入れるか。こっち側に入れよう。休んでくれ。まあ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 、いいんじゃない。出る、はい。吹き飛ばし、はい、休んでいる。眠らされない、オッケー。ああ、もう呼ぶ。うん、どうなった、どうなった。はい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 。さあどうしよう、さあどうしよう。こっち来て。うわ、なかなかあれだな。灼熱に耐性持ってるな。
まあ、いくか、こっち行こうか。あー、そっか、前に出てよかったな、失敗したな。ここでじゃあ、ここに出て、激しい炎、ヘルクラッシャーは無視でいこうか。おやすみ提灯、こっちに当てるか。いや、こっちに当てるのはいいんだけど、ちょっと、うわー、ちょっといい場所ないかな。先やられた、あー、ちょっと厳しいか。こっちは、こっち止まるか、こっち止まるか。止まれ、止まれ。あー、止まんない。止まんない。ドクドク。あー、うわー。結構飛ばされたね。仲間呼ぶ。はいはいはい。やめてよ。うわー。分かってんだな、こいつがポイントだってこと。いやー、全然死なないじゃん。ちょっと待ってよ。さあどうしようか、ぶん回し。おやすみ提灯、効かない。いやー厳しい、プラス8で効かないんだもんな。うん、眠り耐性あるからいいね。あー全然ダメ。いやー、ちょっと待ってよ、ちょっと、あー見れないのか。おやすみ提灯、どうしようかな。灼熱、おやすみ提灯。いやー効かないな。どうしようかな。再戦、再戦。回復、魔法、デフォマラは使えないもんな。回復してもしょうがないんだよな。ちょっともう一回行きましょう。もう一回行こう。出てくる場所は大体分かったんで、
それに合わせた配置がいいか。どうしようかな。どうしようかな。出るしかないんだよな。出るしかないよな。あー、ここ出ちゃうとダメか。お休み提灯の場所は開けときたい。いやー、うわ、うん、ここからスタートじゃ厳しいんだよな。ヘルクラッシャー倒しきらないからな。ない。ああ、やられた。いやー、もう眠りが厳しいな。眠り耐性か。いやー、これヘルクラッシャーを相手しちゃダメだ。ヘルクラッシャーを相手にせずに。ヘルクラッシャーダメだな。相手にしちゃダメだな。
キングスライムのぶちかましとかどうなんだろう、吹き飛ばしか。ちょっと待ってよ、仲間から仲間から眠り耐性、眠り耐性がある子をちょっと見てみようか。レベルが高い子、レベルが高い子で耐性、眠り、半減、半減、超弱点、ダメだ。超弱点、スライム系はダメか。いや、スライム系はダメだな、多分。何もなし。爆裂、爆裂か。ここ来たって何もできないもんな。魔法がダメだからね。半減、ドラゴンゾンビ、この子もダメだな。B でトロルはどうだ、トロルか、トロルか、トロルか。弱点、スライム系はダメだな。カンダタ、半減、この子来たってダメか。弱点、困ったな。どうしようかな、どうしようかな。超弱点だもんな、超弱点だもんな。地獄の騎士でしょ、地獄の騎士でしょ。あとこの子もいけるんだよな。半減、半減ね、半減ね。でドラゴンゾンビ、ドラゴンゾンビ半減、
あと半減の人っていたかな。いやダメだな、ダメだな。スカルゴン、スカルゴン、ゾンビ系、ゾンビが。ゾンビで選ぶのか、ゾンビ系。この辺は眠りに強いってことか。ドラゴンゾンビ、地獄の騎士、屋台ゴースト、屋台ゴースト、あ、特技によるな。何が使えんだろう。毒攻撃ダークスパイク、毒攻撃ダークスパイクか。亡霊剣士か、亡霊剣士で行ってみようか。毒は入れたいんだよな。毒、はい、はい、ゾンビ系物理威力、ゾンビ系物理威力、息威力、息威力 5%、こっちがいいか。これダメだもんね。息威力 5%。 屋台ゴースはドルマ属性、ドルマ属性か。息でいいか。よし、じゃあこれで一回行ってみましょうか。14,660。まあ行ってみましょう。ここは待機でいいか。はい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 、そう来る、そう来て、
暗黒の息ってなんだっけ。寝ないよな、寝ないよな、寝ちゃう対策してきたのに。焼けつく息ってどう？焼けつく息、向こう向こうとか、そうだ、焼けつき息忘れてたな。向こうとかある？はい、とりあえず道を開けてもらいましょう。で、おやすみちょうちんで。いやー、ちょちょちょ、こっちの方からできないか、できないか。いやー、これなんかやばいな。こっちから行くか。吹き飛ばされんだ、マジ。うわ、食らうな、結構食らうな。冥界、一人しか当たんないの。うまい具合に行くな、向こうも。出て氷の息、出て暗黒、一気小ダメージ。なんか暗黒の方がコスパ良さそうなのかな、違うか。うわーい、全然ダメだな。マヌーサとかもう絶望じゃないこれ。何、こう物理もダメってことでしょ。で、まあ、吹き飛ばされる。吹き飛ばしガードないかな、これ位置の問題なのかな。ミス、まだ一体も倒せてないんだよ、やばくない。うわー、溶けるように。まだ一匹も倒せてません。いやー、絶望だね絶望ですねこれ。いやー、厳しい。ヘルクラッシャー毒付けにしても無理だよな。どうしようかな。おすすめ構成見てみようか。ちょっとおすすめ構成で一回行ってもらおう、どんな風になるか。
はい。もう何気に1万7000もあんだ。ひど。寝ちゃう。うわ。いや無理でしょう。道が開けた。何なの素殴りって。こっからどうする。ワイトキングの方行く。いやー、はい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 。マルサは効かない、マルサは効かない。吹き飛ばされ。うわー結構食らうんだね。寝ちゃう。何された今。あーでもホワイトキングの前まで行けたね。だからってなんかできそうな感じはしなかったけど。いやー今回は無理だな。今回はちょっと無理ですね。ちょっと考えましょう。次回までに。はい。どんなのがいいのか。はい。というわけで本日は以上になります。また次回の動画でお会いしましょう。